엔카 토르노다! 저 지가 올까? 저도 맞대. 말해, 말해. 얘들아, 저도 맞대. 미쳐미쳐 恥ずかしいんですけど. 자, 여러시くお願いします. 여러시くお願いします. 2010년 메이저 데뷔で, で 2010년 入社なんで 一応 みんな 10周年 みたいな. 아, 10周年 の年だ. 感じなんで 同じ 동기と. なんか面白いことやりたいなみたいな感じでちょっとお声掛けさせていただきました。嬉しい、嬉しい感じですね。番組のテーマが出会い、できればその変なものだったり怪しい人みたいなのに会っていただきたいなみたいな。でもなんか今回なんかすごい想像してたのといい意味で全然違って、本当に様々なジャンルのことについて知れたりだとか 触れ合えたので、ちょっと今後がさらに楽しみになりました。これからもそういうもっともっと変わった人だったり、自分たちが知らない世界と触れ合ってる人に触れ合って、自分の視野も広げたいなと思いました。私たち、だけじゃなくて見てる人にとっての出会いにもなるなって思いました。これは出会いたくないとか嫌だなみたいな。 天下取るのだみたいな言ってて、絶対言ってないよ。本当、本当、本当、恥ずかしいんだけど、絶対言ってないよ。本当、それで絶対言ってないよ。本当、そこが一個だけももクロの印象で、収録してたんですかね、隣で。収録楽屋だったと思う。楽屋だ、楽屋です。言うとしたら、ちゃなこちゃん、私見てみて、これだったかなって言ってみます。もし試してみて、これだったらこれだってなると思うんで、天下取るのだですよね。天下取るのだ。 ちょっと違うか。ちょっと待って。誰誰誰。じゃあ、ちょっと待って。めちゃめちゃ恥ずかしいんですけど、これではないんですね。じゃあ、あるとしたら高いです。高い高い高い。でもそんだけ気合入ってたってことだね。そうです、本番前に。いや、いいじゃん。そんなの聞こえてきたら怖いですよね。いや、だから、まあ怖いとか、なんか僕疲れてたんで、本当うるせえなと思っちゃったから。本当にちょっと。でも本当にその後、ガーって行かれたんで、ああ、すごい有言実行してると思いながら。思わず形でボケと。ありがとうございます。だけど、すげえなと思ったんで、一回 こうやって仕事してみたいなと。あ、嬉しいですね。ありがとうございます。じゃあ、高木さん、もう一回お願いします。天下取るのだ。おお、ももクロちゃんと。